演習、これは演習です。こちらは防災成田です。大規模テロ情報、大規模テロ情報。当地域にテロの危険が及ぶ可能性があります。屋内に避難し、テレビ、ラジオをつけてください。成田市消防本部は直ちに警防活動本部を設置。市内ではテロと思われる事態が発生し、千葉消防共同指令センターには119番通報が多数入電しております。テロにより市内で発生した特殊事案に成田市消防本部が指揮隊を先頭に出動してまいりました。成田本部指揮隊長から出動中の各隊へ一報送信。市内各地に爆弾テロが発生し、建物が取り残されているとの情報あり、なお国際文化会館の屋上にあっては千葉消防各隊にあっては不審物が損毀されている現場の検知及び救出活動を行え。皆様、南側上空をご覧ください。テロによる爆破被害が大きいことから、千葉県広域消防相互応援協定書に基づく航空特別応援の要請を行いました。応援要請を受け、千葉市消防局大鳥1号が避難いたしました。活動を行います。救助、救急搬送、情報収集活動等が活躍をしています。
特殊事案に指揮隊、消防隊、救急隊および毒劇物対応隊が活動を開始しました。黄色の防護服の中に入っている隊員は空気呼吸器により呼吸保護をし活動しています。特殊災害に対する教育訓練を受けた隊員により化学物質、生物剤、放射性物質などによる災害事案に対応しています。毒劇物対応隊により検知した結果、現場付近に危険物や確認できなかった模様です。現在、不審物質が回収されています。毒劇物対応隊員は撤収活動を行っております。指揮隊の指示により三里塚支援1が引き上げます。現場の安全が確保されたため、成田高度救助隊が活動を開始しました。高度救助隊は平成31年4月1日に運用を開始しております。新たな資機材として画像探索機、地中音響探知機、地震警報器等の高度救助資機材を積載し、車両上部にクレーンを装備しています。大規模な地震等の災害で専門的な活動をすることができるようになりました。成田高度救助隊が地中音響探知機を使用し、要救助者の位置を特定した模様です。要救助者を救出するため、成田救助1に積載されているクレーンを使用し、瓦礫の除去を開始します。クレーンは最大 2.93 トンの重量物を 11.4 メートルの高さまで吊り上げることができます。要救助者が救助され、救急隊へ引き継ぎを行っております。指揮隊の指示により、高度救助隊が活動を終了しました。消防本部からの出動要請により、コンクリートミキサー車が出動してまいりました。昨年、千葉県北総生コンクリート協同組合と災害時における消防用水等の
供給支援に関する協定を締結しました。この協定は成田市内およびその周辺において大規模火災、地震等が発生した場合、消防用水の不足を補うためコンクリートミキサー車による給水支援を受け、継続的に消火活動が行える体制を整えたものです。昨年も火災出動でご協力をいただいております。皆様、野球場の方をご覧ください。今年度導入予定となる無人航空機ドローンが上空からの捜索活動を行っております。ドローンは台風や大雨などの風水害時における被害状況の把握、水難救助活動や山岳部における要救助者の捜索など俯瞰的な情報の収集や交通途絶場所の飛行など陸上からのアプローチが困難な場面において有効活用されております。ドローンによる捜索活動が終了した模様です。成田本部指揮隊長から一報送信。高層建物でテロに巻き込まれ避難困難な要救助者が数名いるとの情報あり、大英救助1、赤坂はしご1および成田はしご1にあっては現場へ向かい救出準備をせよ。建物をご覧ください。建物に取り残された要救助者がおよび赤坂はしご隊の隊員が高層建物内へ侵入する模様です。1名の要救助者は赤坂はしご隊により救出しようとしています。大英救助隊は取り残された要救助者を救出するためのロープを設定中です。行われている救出方法はシャトルレスキューになります。この救出方法は高所にいる要救助者を低所に効率的に救出する救助方法です。スキーのリフトのように片側は上り、もう一方は下りとなります。交互に侵入と脱出を繰り返すため迅速に救出ができることに加え、隊員と要救助者が2名で脱出することで要救助者の不安を取り払う優しい救助方法になります。
ください。現在救出されているのは2017年ゆるキャラグランプリ1位に輝いた成田市特別観光大使のうなりくんです。うなりくんは昨年の11月21日で10歳となりました。うなりくんも無事に救出されました。救急隊により要救助者の救護が行われ、救助隊員は建物内の再建策を開始しました。爆破テロが発生しました。高層建物で爆発火災が発生した模様です。活動中である救助隊員の緊急脱出が完了しました。社製6100リッター級の空港用化学消防車で航空機火災の際には泡放射で消火活動を行います。また市内を航空警戒活動中の千葉市消防局大鳥1号に上空偵察活動を要請いたしました。火災は鎮火しました。成田市消防本部消防団は市民の皆様をはじめ関係者の皆様と共に守ろう成田をスローガンに迅速確実に被害を最小限に抑え
市民生活の安全と安心のため全力で努めてまいりますので、今後とも皆様のご協力をよろしくお願いいたします。